は生チョコトリュフを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。はい、ということで今日はですね、生チョコトリュフを作っていきたいと思います。バレンタインのね、定番のチョコレシピなんですけれども、今回はチョコレートバージョン、あとはホワイトチョコレートバージョンの2種類と、あとはね、いろんなトッピング方法もご紹介していきたいと思います。生チョコ自体はたったの材料2つで作ることができます。作り方にところどころポイントがありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それではまずはじめに生チョコトリュフの材料をご紹介します。今回はミルクチョコバージョンと、あとはホワイトチョコバージョンで作っていきます。材料はこちらです。ミルクチョコレート、ホワイトチョコレート、生クリーム、こちらの材料で作っていきます。まずですね、ミルクチョコレートバージョンなんですけれども、今回使用するのはガーナのミルクチョコレートです。それに対して使う生クリームは動物性の乳脂肪分が 35% の生クリームを使用します。そしてホワイトチョコレートですね、こちらもガーナのホワイトチョコレートを使います。このガーナのホワイトチョコレートに関しましては1枚 45g なので2枚で合わせて 90g になります。それに対して生クリームは動物性の乳脂肪分 35% のものが 30ml になります。それでは続いてトッピングの材料をご紹介します。材料はこちらです。コーティング用チョコレート2種類、ココアパウダー、キャラメルクランチ、チョコシェイブ、アラザン、フリーズドライのラズベリー、こちらの材料を使ってトッピングしていきたいと思います。まずコーティング用のチョコレートなんですが、普通のチョコレートと、あとはホワイトチョコレート2種類用意してます。このコーティング用のチョコレートに関しましては、板チョコをテンパリングして使っていただいても OK です。ただね、テンパリングの作業結構大変なので、このようにね、コーティング用のチョコレートも売ってますので、こういったものを活用していただくと簡単だと思います。こちらは富澤商店さんで購入してます。ホワイトチョコレートも同様にコーティング用が売ってますので、こちらもチェックしてみてください。あとはですね、このキャラメルクランチ、あとはチョコシェイブといって、このように削りチョコもね、売ってたりしますので、今回はこちらを使っていきます。ちなみにこのチョコシェイブというものは100円ショップのセリアさんで購入しました。キャラメルクランチもですね、100円ショップのセリアさんで購入したものになります。あとはアーモンドダイスとかね、そういったものを使っていただくのもいいかなと思います。ということで、早速作っていきたいと思います。それではまずはじめにミルクチョコの方から作っていきます。まずですね、チョコレートをボウルに割り入れます。ボウルに関しましては、こういったね、ステンレス製もしくはアルミ製のボウルがおすすめです。そうするとチョコレートが溶けやすくなります。このようにね、手で割るのがちょっと嫌だなという場合は、包丁でね、細かめに刻んでください。はい、このように細かくします。それでは別のボウルに60度前後のお湯を張ってください。そしてボウルを置いて、そしてこちらのチョコレートを湯煎で溶かしていきます。はい、OK です。このようにチョコレートの塊がなくなるまで綺麗に溶かしてください。それでは続いてここに生クリームを入れるんですが、冷たい生クリームを直接入れてしまうとチョコレートと分離したり、あとは固まってしまうことがあります。なのでこちらの生クリームは一度電子レンジで加熱します。電子レンジ 600W で20秒加熱してください。はい、20秒加熱しました。そしたらですね、この中に生クリームを入れます。中央部分からゆっくりゆっくり混ぜていきましょう。で、だんだんね、混ぜるスピードを速めてみてください。これでチョコレートと生クリームが混ざれば OK です。チョコレートの塊ができてしまった時は、このようにゴムベラで潰しながらね、混ぜてみてください。それではね、バットなどを用意してください。ここにラップを敷きます。そしてこの中にチョコレートを入れます。そしたら上にピタッとラップを貼り付けてください。5ミリちょっとぐらいの厚みになると思います。このままですね、3時間冷蔵庫で冷やしていきます。それでは続いてホワイトチョコバージョンを作っていきます。まずボウルにホワイトチョコレートをね、細かく砕いて入れてください。はい、そしたらボウルに60度前後のお湯を張って、そしてチョコレートを置きます。そしてまずね、ホワイトチョコレートを溶かしましょう。で、この時ね、お湯がチョコレートの中に入らないようにだけ十分に注意してください。
はい、このようにチョコレートが綺麗に溶ければ OK です。そしたら湯煎から外してください。そうしましたら続いてこちらの生クリームを電子レンジ 600W で15秒から20秒ほど加熱します。はい、今ねこちら15秒加熱しました。そしたらこの中に入れます。そしてよく混ぜましょう。大きく回して、そして混ぜていきます。で最初ねちょっと分離した感じになってくるんですが、これをもう一度よく混ぜてください。そうするとだんだん滑らかになってきます。表面がねこのようにツヤっとするまでしっかりよく混ぜてください。そしたらこちらもねバットにラップを貼って、そして湯煎から外してボウルの周りの水分をしっかり取っていただいて、そしてバットの中にチョコレートを移します。で移したらパタパタっと表面をラップで覆ってください。そしてこちらも同様に3時間ほど冷蔵庫で冷やします。はい、チョコレートが冷やし固まりました。今このように触った時に柔らかすぎず硬すぎずぐらいの硬さになってます。そしたらラップを外します。で表面のラップを外したらクッキングシートの上に乗せます。よいしょ。そしてラップを剥がしてください。そしたらですねこちらを切っていくんですが、この大きさに関しましては作りたい大きさにして大体で大丈夫なので切ってみてください。まず両端を切り落とします。でこの時ね包丁をちょっと温めていただくと切りやすいと思います。でまず両端を切って、そしてこれを半分に切ります。あとはねこれを3等分ぐらいにしていこうかな。これも大体で大丈夫です。はい、端っこの方はですねだいたい2等分ぐらいにしていきます。大きさをね揃えたい場合はきちんとグラム計算してね作っていただくといいかなと思います。そしたらこの上に一度ねココアパウダーを振りかけてください。そうするとね丸めた時に手にねチョコレートがくっつきにくくなります。なのでねすごく丸めやすくなります。ざっとね表面にかけてください。これからね丸めていくんですが、今回はねこういった調理用のゴム手袋をして丸めていきたいと思います。その方がね直に温度も伝わらないので、できればねこういった調理用のゴム手袋などをしていただくといいかなと思います。そしたら1枚取っていただいて、これを折りたたんで空気が入らないように折りたたんで、あとは形を整えてコロコロ丸めていきます。でちょっとね手にくっつき始めたなと思ったら少しココアパウダーをかけて、そして丸めてみてください。こんな感じです。このように丸めます。それではね残りも同じように丸めていきます。折り込んでそして空気を抜いて丸めます。この作業はね手早く行ってください。はい、全部ね丸め終わりました。今回ですねだいたい3センチから 3.5 センチぐらいのものが6個できてます。こちらは目安にしてみてください。今ね少し柔らかくなってしまったのでラップをして一度冷蔵庫で15分ほど冷やしてください。それでは続いてホワイトチョコもやっていきます。こちらもねラップを外しましょう。はい、そしてクッキングシートの上に出します。よいしょ。こちらはねちょっと量が少ないので多分5個分ぐらいかな。なので縦にね5等分にしていきます。こちらはね大体で OK です。よいしょ。であとはちょっとここを揃えて、よいしょ。こんな感じかな。こんな感じでね5個作っていきたいと思います。ホワイトチョコレートはね普通のチョコレートみたいにココアパウダーをかけるわけにはいかないので、こちらも同様にゴム手袋をして保冷剤で手を冷やしてください。ホワイトチョコは特に溶けやすいので、手が温かいとねかなりのスピードで溶けてしまいますので、きちんとこういった保冷剤で手を一度冷やしてください。でしっかり冷えたかなと思ったら先ほどと同じように丸めていきます。中の空気が入らないように注意しましょう。でコロコロコロっと転がします。この作業もね手早く行ってください。こんな感じです。それでは残りも同じように手早く丸めていきます。ちょっとね握ってる最中に手が熱くなったらまたね保冷剤で手を冷たくしてください。は
はい、こちらも同様にだいたい3センチから 3.5 センチのものが5個分、あとは小さいものが1つ作れてます。そしたらこちらもですね、冷蔵庫で15分ほど一度冷やしましょう。それではね、コーティングの準備をしていきます。まずコーティング用のチョコレートを細かめに刻んでいきます。はい、このように細かく刻んで、そしてボウルの中に入れましょう。はい、そしたら別のボウルに60度前後くらいのお湯を張って、そしてボウルの中にお湯が入らないように湯煎で溶かしていきます。はい、このように綺麗に溶ければ OK です。そしたらこのままね、湯煎に当てて保温しておいてください。それでは続いてホワイトチョコレートですね。こちらも同様に細かく刻んでいきましょう。はい、このように細かく刻んでください。そしたらこちらもボウルの中に入れます。60度前後ぐらいのお湯に当てて湯煎で溶かしていきましょう。こちらもですね、このように綺麗に溶ければ OK です。このホワイトチョコレートもこのまま湯煎に当てて保温しておいてください。それではまずね、コーティング用のチョコレートからやっていきます。ちょっとね、器がちっちゃかったのでこちら入れ替えてます。そしたらね、この生チョコトリュフをもう一度形を整えます。そして整えたらこの中に入れて、そしてチョコレートを上からかけましょう。で、この作業はね、手早く行ってください。で、このように全体にかけたらスプーンなどですくいます。すくったらチョコレートを切って、そしてクッキングシートの上などに置いてください。それではね、残りも同じように形を整えて、この中に入れて、そして素早くチョコレートをかけます。で、全体にかけたらすくって、そしてしっかりチョコレートを切ります。そしてクッキングシートの上に置きましょう。ではね、残りも同じようにやっていきます。そしたらコーティングをね、一度このまま固めてください。それではね、続いてホワイトチョコもやっていきます。ではこちらも同様に形をもう一度整えて、そしてこの中に入れてチョコレートを素早くかけてください。素早くかけたらこのようにすくって、そしてチョコレートをしっかり切ります。そしてクッキングシートの上に置きましょう。はい、それでは残り2つもね、同じようにチョコレートを素早くかけていきます。はい、ホワイトチョコはこんな感じです。それではね、余ったチョコレートと、あとはクッキングシートを使って簡単なチョコペンを作っていきます。まずですね、こんな感じで三角形になるようにクッキングシートを切ってください。今ね、底辺が約20センチ、そして横サイドが15センチぐらいの三角形になってます。こちらは目安にしてみてください。そしたらこの真ん中を中心に端っこの角をくるっと一回転させてねじって90度の頂点と合わせます。こんな感じです。反対側も同じようにくるっと回して、そして後ろの方で合わせます。裏面はこんな感じですね。で、両方合わせたら少しね、この角をずらしてください。そうするとね、このようにコルネの先がとんがってきます。ここまでできたらこの合わせた角をホチキスで留めます。はい、でホチキスで留めたら1回、そしてまた2回ほどこのように折り込みます。こんな感じ。これで簡単コルネの完成です。あとはね、こういった器に立てかけて、そしてこの中に余ったチョコレートを入れてください。はい、このように入れます。そしたら裏側にして両端を折り込みます。そしてこの上の部分もパタッと折ります。で、あとはね、もう一度ホチキスで留めてください。はい、こんな感じです。これで簡単なチョコペンの完成です。あとは使う時にこのね、とんがったところをチョキンと切って、そしてあとはね、チョコペンのように使ってください。それではね、ホワイトチョコも同じように作っていきます。はい、ではね、トッピングしていきます。はい、こんな感じ。適当にやってみてください。そしたらここに黄色のアラザンをのせます。こちらはお好みでやってみてください。続いてもう1個はぐるぐるにしていきます。はい、そして最後はベーシックにね、斜めにしていきます。こちらにはね、ラズベリーをのせていきます。チョコレートのトッピングはこんな感じです。続いてホワイトチョコも行っていきます。まずぐるぐるっと適当にデコレーションします。
ぐるぐるーっと適当にやります。はい、で今度はこちらも同じようにぐるぐるにしていきます。そして最後は斜めにしていきます。でこちらにはラズベリー、こちらはねこのまま仕上げたいと思います。お好みでね粗砂をのせていただいても OK です。ホワイトチョコはこんな感じに仕上がってます。それでは続いてキャラメルクランチをつけていきます。こちらもですねもう一度丸め直してこのままねクランチをつけていきます。もしねくっつきにくい時はチョコレートをコーティングしてからくっつけていただくとくっつきやすいと思います。このままでもね十分くっつくのでしっかりこのようにまぶしていきます。キャラメルクランチはこんな感じです。それではね続いてホワイトチョコもやっていきます。このように形を整えてください。そしてキャラメルクランチをつけます。はい、できました。続いてチョコシェイブです。こちらももう一度コロコロっと丸めて、そして全体にチョコシェイブをまぶしてください。こちらもね先ほどのキャラメルクランチと同様でちょっとつきにくいなと思ったらコーティングのチョコレートを全体にかけてからくっつけていただいても OK です。チョコシェイブはこんな感じです。それではね続いてホワイトチョコもやっていきます。こちらもこのままくっつけていきます。はい、こんな感じです。それでは続いてココアですね。こちらも同様に丸めて、そしてこのままココアパウダーをくっつけてください。で形を整えます。ココア味はこれで OK です。全部出来上がったので箱に詰めていきます。はい、これで生チョコトリュフの完成です。こんな感じに仕上がりました。こんな感じでね箱詰めするとお店で買ったような仕上がりになります。ちなみにこちら100円ショップで購入した箱になります。3つ入りだとこんな感じですね。このように仕上がります。デコレーションなどはねお好みでやってみてください。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。ではまずねチョコレートの方からいただきたいと思います。いただきます。外がパリッとしてて中がねとろけてすごく美味しいです。では続いてホワイトチョコ味もいただきます。もうねホワイトチョコレートもすっごく濃厚です。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回の生チョコトリュフのポイントです。まずチョコレートなんですが今回はミルクチョコレートを使ってます。こちらねブラックチョコレートにしていただいても OK です。そしてチョコレートとね生クリームを合わせる時なんですがこちらはですね分離しないようにしっかり混ぜるようにしてください。生クリームのパーセンテージに関しましては 35% 台が一番作りやすいと思います。40% 台のものも美味しいんですけれども作る時に分離しやすいので 40% 台のチョコレートを使う場合は分離しないようにだけ注意してください。そしてその後ですねできればゴム手袋などをしてそしてコロコロ丸めてください。丸める時なんですがココアパウダーを振っていただくとチョコレートがねくっつきにくくなりますのでココアパウダーを振ってから丸めてみてください。ホワイトチョコレートに関しましてはココアパウダーを振るわけにはいかないので手を保冷剤などで冷やしてからコロコロ素早く丸めるようにしてください。そして今回ですねトッピングもいろいろご紹介したんですがこのトッピングに関しましてはお好みでやってみてください。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日は生チョコトリュフを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますのでぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。